本日のトップバッターは桂光秀くんでございます。ね、すごく可愛らしいですけど元気いっぱいに歌っていただきたいと思います。エントリーナンバーナンバーワンでございます。それでは桂光秀くん、用意は大丈夫ですか？はい、それでは歌っていただきましょう。人間っていいな。ナンバーワンでお届けさせていただきました。さあ続いてお届けいたしますのが可愛らしいお洋服で登場でございます。お名前が宇野凛ちゃんですね。はい、歌っていただきます曲は I want to go モアナですね。ディズニーの曲を歌っていただきたいと思います。それでは宇野凛ちゃんどうぞ。
っていただきましたけれども、りんちゃんこんにちは。とっても素敵でしたよ。りんちゃんは今おいくつですか？4つですか。皆さん4つって言われるんですね。4つですか。わいらしい。今日のお洋服はどうされたんですか？ディズニーの似合ってますね。かわいらしいですね。ね、今日はそのお洋服でモアナの歌を歌ってくれてありがとうございます。今日は誰と来たのかな？ママ。あ、ママ。もしかして隣にいるのがママかな？よかった。ママも綺麗でね。ねえ、本当にありがとうございます。モアナのどんなところ歌が好きですか？フォラトーリーのところ。その部分が大好きなんですね。もう今後が楽しみですね。ありがとうございました。宇野りんちゃんでした。皆さん拍手お願いいたします。はい、それでは続いてお届けする曲、続いて、3番目に登場する方はですね、桂正宗くんでございます。はい、しっかり歌ってくださいね。歌っていただく曲は勇気 100%。 どうぞ。喋りました。6歳ですね。もしかしてこのお二人は桂先生のお子さんですか？そうです。ということで、あ、随分成長されましたね。はい、そして、正宗くんは今なんか虫を飼ってるの？何飼ってるんですか？バッタとチョウチョ飼われているそうですよ。じゃあいろいろ研究してくださいね。あの、虫ってどう？かわいい？かわいい。うん。どういうとこが好きなの？いまいちわからない。ね、虫どんな風に？じゃあチョウチョは何のチョウチョよく？何のチョウチョよく？今何のチョウチョを飼ってるの？アゲハチョウだそうです、ね。ますます、今後が楽しみな、桂正宗くんでございます。ありがとうございます。はい、ま、さあ
続いてはですね、先ほど、ね、キッズ3人歌っていただきましたけれども、今度はこの3人、宇野凛ちゃん、そして、桂光秀くん、桂政宗くんで3人でですね、力を合わせて歌っていただきたいと思います。曲はディズニーのアニメ曲で、小さなプリンセスソフィア。歌っていただいたのが宇野凛ちゃん、そして桂光秀くん、そして桂政宗くんでした。はい、それではエントリーナンバー4、